さあ今日は Z っていうコマンドを紹介したいと思っている。 Z っていうのはどういうコマンドかっていうと、好きなディレクトリに一瞬でワープできるようなコマンドになっている。どういうふうにワープするかっていうと、例えば OpenSSL のクリプトの BN っていうディレクトリに移動したいなと思ったときは、BN って打つとこのように移動できる。Temp っていうディレクトリに移動したいなと思ったときはこうすれば移動できるし、OpenSSL に移動したいなと思ったときはこういうふうに移動できる。まあよくやるのが、こんな感じで普通に開発してて、で、こういうふうに開発していて、で、開発した後に、そういえばあのツールのちょっとカスタマイズしたいなと思った時に、こういう風に、移動して、失敗したな。移動して、そして、このようにまたいじって、みたいな。そういう、使い方ができる。結構 CD コマンドで OpenSSL とか Crypt とかやるのは結構めんどくさいと思うから、その代わりにもう一気に、BN みたいな感じで移動することができるのが大きな。ポイントになってるな。OpenSSL っても打ってもいいし、オープンとかでも、曖昧検索でヒットしてくれる。こういう風に、まあ、CD で、移動するのめんどくさいっていう手間も省けるし、しかも、曖昧な記憶からパパッと移動できるっていうのが、すごいいいツールになってるから、ぜひ使ってみてほしい。じゃあ、インストール方法から紹介していこう。さあ、GitHub のページに行ってみると、このような場所にたどり着く。そして、このリードミーに読み進めていくと、ここにインストレーションという項目があって、インストールの仕方が書いてある。どういう風にインストールするのかっていうと、bash.rc に、このドットって打った後に、この z.sh を読み込んでくださいねっていう風に書いてある。この z.sh っていうのは、この GitHub のここにある z.sh を表している。じゃあ、これを使ってみよう。これを Git クローンして、それと手元にさっきの z.sh が入るから、ここで bashrc をいじって、ドットのさっきと同じ要領で z.sh へのパスを指定する。ちなみに Vim では Ctrl-XF ってやるとこんな感じでこうパスの保管ができるようになるから、覚えておいてな。で、こうして保存して終了したら、次にやるのがソースすることだな。これ忘れがちだから気をつけてな。今の段階では Z ってのは動かない。さっきアンインストールしたからな。動かないようになってるからな。で、そうすると、これで Z が動くようになる。ただまだ Z ってのは機能しないんだよな。例えばここで OpenSSL って言っても実はまだワープしない。ワープさせるためには CD で学習させる必要がある。こうやって OpenSSL って移動して、で、Temp って移動して、で、OpenSSL みたいな感じで、OpenSSL 移動してみたいな感じで。こう移動すると、こんな感じでスコアリングされる。で、スコアリングされたら、テンプとか、O とかで移動できるようになってくる。O は、あれかな、ホームの O に引っかかっちゃったかな。で、どっちにも引っかかる場合は、スコアが高い方が優先される。今、テンプの方がスコアが高くて、多分ホームの O に引っかかったからこっちに移動しちゃったのかな。だから、多分 S とか行くと、OpenSSL の方に行かす。ほら、こんな感じ。で、文字列が一致して、なおかつスコアが高い方に移動する感じのアルゴリズムになっている。で、まだ、DOT ファイルズに関しては、CD で移動してなくて、履歴に保存されてないから、まだ移動できない。で、一回移動すると、これで、T ファイルズ。こんな感じで移動できるようになっている。まあ、これで、なので最初は、Z コマンドは使えない子なんだが、まあ CD でちょっと移動してるだけで、まあ、使えるようになるから安心してほしい。まあ、こんな感じで Z っていうのは、簡単に使うことができる。さあ、今日は、Z の使い方を紹介してみたがどうだったかな。まあ、Z っていうのは結構シンプルな UI でかなり使いやすいから、ぜひ使ってみてほしい。まあ、特に、そのいろんな、OSS とかを複したりとか、あといろんなツールに依存してたりとかして、こういろんなディレクトリを移動する必要がある人にとってもかなり、便利なツールになっている。Z をインストールした後は、CD するの忘れないようにな。僕も昔 Z をインストールして CD し忘れて、あれなんで移動できないんだみたいなところで一瞬パニックになった時があるからな。さあ、今日は、これで終了したいと思う。よろしければね、高評価とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。またある日を楽しみにしてるぞ。バイバーイ。